おひそばキッズチャンネルということで、今回、久しぶりに、キッズチャンネルをやろうかと思って、なんとミリタリージャングイチで、今回こちら MP5 ボーイズをね紹介していきたいと思います。見てください、このちっちゃさ。もうね、大人が構えるともうミニ電動ガンぐらいのちっちゃさ。ただでさえちっちゃい MP5 がねさらにちっちゃく見えるぐらい、とてもコンパクトなエアガンです。こちらは東京丸井製の電動ガンボーイズ MP5、対象年齢は10歳以上となっておりますので、10歳から18歳の間までの使うエアガンになるかと思います。でこちら、お値段がね多分1万円ぐらいだったかな。まあでも僕はジャンク市で700円で買ったんで、まあ、今回あくまで中古ですけど、まあお安く、キッズたちもお買い上げできるかと思います。簡単なレビューをしていきたいと思います。全長と重量はこんな感じになっております。とてもコンパクト、軽量、扱いやすいですね。もうこれハンドガンより軽いんじゃないかなっていうぐらい、持ってて思いますね。でそれにしてはちゃんと作り込みはね、しっかり MP5 を、踏襲しているので、ちゃんといい形していますね。はい、では全体的にはね、もうプラスチックでできてて、多分ギュッギュッギュッっていう力強く使い込むとおそらく壊れるんですけど、いやまあね、僕が10歳以上の時に小学生から中学生に上がる時に、まあ、こんなエアガン持ってたらもう多分テンション爆上げっすよ。僕中学生、小学生か中学生ぐらいかな、エアガンで遊んでいたんですけど、こんな電動ガン買うなんてもう夢のまた夢でしたよ。もうエアコッキングガンでね、近所の駄菓子屋で買ったようなそういうエアガンで遊んでいた幼少期、小学生、中学生時代だったんですけども、まあこんな電動がね、お安くお買い求めできるんだったらもう神っすよ、これはね。本当に、世のキッズたちはね、ボーイズ素晴らしくいいと思います。サイダーの方は、取れますけど、何のあれもないですね。中にネジが押し込まれているので、これはサイレンサーとかつけれません。オプションでレールがつけられるのかな、ちょっと僕分かんないんですけど、 M4 シリーズとかだったらね、トップレール 18mm のトップレールがあるんで、まあ、大人と同じようなエアガンの光学機は載せれませんが、10金のね、光学機専用もありますので、そちらを載せることはできますけど、こちらとも載せれないんじゃないかな、ごめんなさい、調べておきます。ちゃんとねこのボルトコッキングができるんですよ。おお、ちゃんとこの、多分ねやりすぎたらマジ壊れると思うんですけど、このパカーンって遊びできるけど絶対やんない方がいいです。おそらくねこれすぐ折れますね。セレクター、セーフティー、セミ、フルとありますね。ポップアップの方がねこっちにギュギュギュってあるんで、後でちょっと触ってみたいと思います。マガジンキャッチはね普通に同じですね。このマガジンがちょっとマジクセモノなんですよ。中段がこの前方のこっちパカーって開けて、こっちからね畳んで流し込んでいくんですけど、流し込んだ後にこの下げるやつを下まで下げてロックして、前に入れてる弾をこっちに弾がねこうあるんで、こう戻してこう戻してこう戻して、で前方の方に来たな、前方の方に弾が来たなと思ったら、ここのロック解除ボタンでカチャってロックを解除すると打てる弾になるんで、戦闘中にこれがね果たしてできるもんなのかという疑問が浮かびます。ゼンマイ式でやるのってやっぱやりやすいんですね、多段マガジンにしたら。トリガー周りですね、指は大人だとちょっとちっちゃいぐらいですかね。グリップもね握るともう手握るとはみ出るぐらいのちっちゃさしてます。ストックはちゃんと短くなりますね。ワンポジション、ツーポジション、スリーポジション、スリーポジションですね。いやストックここまでねちゃんとできてるんだったらねいい出来ですね。でスリングもなんかついてました、おそらくつけれると思います。でアイアンサイトはね HK のドラム式ですね。とっても見にくいです、僕はこのドラム式は。という感じで外装の方はもうほらちっちゃく持ってるのもこんな感じですよ。もうクルツを持ってるような感じで、もう片手でねどれぐらいどんなぐらいでも構えられそうな勢いですね。でこの MP5 じゃあ実写ちょっとしていきたいと思います。実写がね思ったよりいいっすね。ちょっと試し動くかどうかの動作チェックでねやったんですけど、思ったよりちゃんとね飛んでびっくりしました。ほらいい音する、フロートいきます。
意外とねいいんすよこれ。という感じで、飛距離の方もね 20m 飛ぶかな、 20m 飛ぶかちょっと分かんないですけど、やっちゃいけないこの動作で。ああでも MP5 はやっぱりこのリロードしたくなりますよね。はい、こんな感じで、じゃあちょっと飛距離の方を取っていきましょうか。あの車まで 10m っすね。いきます。余裕で 10m 届きますね。じゃあ次あの奥のドラム缶狙っていきます。これ、なるほどね、外さなくていいんだこれね。フォロワーをぐーっとこのはまった状態で下げて、これシャカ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 と持ってきて、カチッてやれば保てるね。そう、弾がすぐ切れる。いや、いけるな、いけますよ。あんな感じでね、割と10メーターは余裕、15メーターから20メートルぐらいはいけるんで、これね普通に面白いですよ。多分ね、今我々は進化しすぎた、いいエアガンの性能をねちょっと見すぎたんですけど、このボーイズちょっとね、大人が使っても楽しめる、なんかめっちゃいい、なんかあれですね、痛くないし初心者にもね進めやすいし、このエアガンはねとってもいいっすね。サイズスケール感だけちょっと大人の方が使うと物足りない感じしますけど、子供の方がティーンがね買うんだったらもうちょうどいいですし、リアルサイズフルサイズで買いたいんだったらもうライトプロ買えば、ちょっと値段がね上がっちゃうんですけど、10均で本当に安く電動ガンをねとにかく買いたいっていう人もねいいかもしれないですね。この一丁マジで18禁の銃をねキッズの方はね買わないで、大人になった時の楽しみにね取っといて、まずはねこの10禁の東京マルイのね素晴らしいねクオリティのボーイズエアガンがあるんで、まずはこれでね遊んでみて、でそれで大人になった時にもう今ねこれ見てるね君たち子供の団、大人になる頃にはもうね今よりももっとすごいエアガンがね多分いっぱい出てるかと思いますので、もうその時をね楽しみに待ってて、本当にねこういうエアガンの全然いいんだよ。みんな今ねみんな子供たちはね慣れすぎたいろんなね進化に、もうこのエアガンがね十分。はい、ということでね、キッズの諸君、まずはこのボーイズとかそういった10件のエアガンを買って、で公園とかでサバゲーせずに、ここメットユニオンだったらこのジュニアガンとか定期的にやってるんで、そういったちゃんと未成年の方も遊べるイベントがあるので、ちゃんとそういうところに来てみんな遊ぼう。ぜひキッズの諸君、このボーイズを買ってフィールドで会おう。じゃあね、ジュニアも楽しめるイベントやるぞ。オキサボとニューポテトパーティー初のサバゲーイベント開始、ぜひ遊びに来てね。